こんにちは、ハイズラボです。今回はこの富士通ノートパソコン FMV ライフブック AH42D、 前回 CPU を Pentium から Core i3 に交換をしてだいぶパワーアップしたのですが、この際ハードディスクを SSD にしてさらにパワーアップさせたいと思います。それでは作業の方を進めてまいりましょう。まずはパソコン底面のバッテリーを取り外します。左下にハードディスクがあるので、プラスドライバーでネジを2箇所取り外します。爪を折らないようにカバーを取り外します。カバーを取り外すとハードディスクがあるのですが、黒いシールを引っ張るようにハードディスクを抜いて取り出します。ハードディスクは専用のマウンターがついています。プラスドライバーでマウンターのネジ4箇所を外した後に、ハードディスクとマウンターを取り外します。今回購入した SSD はこちら。サンイースト製の SSD 640GB。SSD で 640GB の中でも安く購入できるタイプです。一応3年保証となっています。そしてクローン作成するために必要な機材がこちら。クロート指向のハードディスクスタンド。ハードディスクや SSD のクローン作成はもちろんですが、ハードディスクケースとしても使用可能なので何かと便利な1台です。クローン元のハードディスクを HDD1 のスロットにセットします。次にクローン先の SSD を HDD2 のスロットにセットします。電源コードをつなぎ、背面の電源を入れます。パワー LED がオレンジ色に点灯するので、緑色のクローンボタンを長押しして、クローン作成を開始します。クローン作成時に進捗状況が 25%、50%、75%、100% と4段階のランプで表示されます。ハードディスクの容量、劣化具合、性能等によってクローン作成の時間が変わりますが、今回は3時間かかりました。
クローン作成が完了すると、すべての LED がオレンジ色に点滅します。電源を切り、ハードディスクと SSD を取り外します。取り外しボタンがあるので、無理やり引き抜かないように注意してください。SSD をマウンタにセットします。SSD の方向があるので、上下左右間違えないようにしてください。セットができたら、プラスドライバーでネジを4箇所締めます。SSD をパソコン本体にセットします。SSD をコネクタにしっかり挿しましょう。カバーをし、プラスドライバーでネジを2箇所締めます。最後にバッテリーを戻して、完成です。それでは起動してみましょう。初回だけなぜか起動に時間がかかりましたが、無事起動できました。では、どれだけ早くなったのか、専用のソフトで読み書きを計測してみましょう。左がハードディスク時の読み書きの速度で、右が SSD の読み書きの速度です。ご覧の通り、まるで違います。メモリーと CPU をアップグレードし、今回は SSD に交換して、最初の頃に比べれば爆速と言っていいほどパワーアップしました。当初は使用するには厳しいノートパソコンでしたが、CPU を Pentium から Core i3 へ、メモリーを 2GB から 6GB へ。グラフィックスは CPU 交換によりアップグレード。さらにストレージもハードディスクから SSD へアップグレードし、現役続行できるノートパソコンに生まれ変わりました。これまでにかかった金額は約9000円。意外と安く済んだのに、これほどの効果を得られると得した気分になりますね。最後までご視聴ありがとうございました。ぜひ高評価とチャンネル登録をお願いいたします。